大きに。いいかい。さて、ごめん、遊ばせ。はい。そうですわ。聞いてください。ありがとうございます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 。またいらしてね。またお待ちしてます。
受けたまわりま。料理は得意な方なはずです。うんうん、こうして作るのか。あれ、とってもうまくできました。料理の天才です。それに比べて僕は、このシェフを100年雇いたいわ。お弁当手渡しだなんて照れちゃいますね。神龍様、危ない。狼がすぐそこに。え、狼さん、あっち行ってください。神龍様から離れて。言うことを聞かないみたいですね。こうなったら、そのポーズはいつか見た国境での土下座。狼さん、すみません。僕なんかに謝られても腹が立つだけでしょうけど、とにかく死ぬほど謝ります。でも死んだらいろいろまずいので、死ぬギリギリまで謝り続けます。だから帰ってください。お願いします。スタルークの異様な迫力に狼が後ずさりしてますね。あ、逃げていきました。よかった。神龍様、ご無事でしたか。ありがとうございます。スタルークも無事で何よりです。いえ、命の価値で言えば僕よりも神龍様の方が上ですので当然です。そんな言い方はダメです。命の価値に違いなんてありません。神龍様はお優しい方なんですね。ああ、それに比べて僕はいけない。善良なる神龍様と一緒にいたら、僕の心がますますすさんでしまいます。すみません、さようなら。あ、スタルーク、待ってください。足が速い。二人でお茶をするのは久しぶりですわね、セリーヌ様。エーティエったら、今は気軽に呼んでちょうだい。私たちは幼なじみなのだから。わかりましたわ。セリーヌ、お茶のお味はいかがですか。すごく美味しいわ。素敵な茶葉を用意してくれてありがとう。香りが芳醇で甘みが強い。これは北部の茶畑のオリジンティーね。詳しい産地まで見抜くとは。さすが紅茶好きですわね。ほら、エーティーも飲んで。他のものとは香りが違うから。ありがとうございます。それではいただきます。どう？私には他の地方のオリジンティーと同じに思えます。相変わらずね。エーティーは昔から
紅茶の味に疎いんだから。私が疎いのではなく、セリーヌがすごいんですのよ。あら、エーティエン、どうしたの？何がでしょうか？ティーカップを持つ手が震えてる。ほら。ああ、いえ、何でもございません。気のせいですわ。そう？それならいいけれど。やっ、はあ、なかなかうまくいかないわね。シトリニカ、魔法の特訓をしているのですね。スタルーク、どうしたの？迷子？違いますよ、偶然通りがかっただけです。そう、それならよかったわ。シトリニカは立派ですね。時間が空けば魔法の特訓を重ねていますから、僕はシトリニカ以上の努力家を知りません。ありがとう、スタルーク。でもまだ足りないわ。今のままじゃ全然ダメなの。私はもっと強くならないと。今のままでも大丈夫ですよ。シトリニカのことは僕が守りますから。自分よりも周りの人を優先しようとするその姿勢、スタルークは昔から変わらないわね。でもその優しさに甘えるわけにはいかないの。だって私は。シトリニカ？ううん、なんでもないわ。私、特訓を続けないと。それじゃあね、スタルーク。はい、シトリニカ、何か悩んでるみたいですね。君は手芸をたしなむのか。しかもそんな繊細なレース編みができるとは驚いた。手すきの時に始めたら思いのほか性に合うようで、すっかり趣味になってしまいました。エーデルガルトさん、きちんと休めていますか？くれぐれもご無理なさらないでくださいね。ありがとう、ルイ。でも動いている方が何かと楽なのよ。これも性格ね。私めは心を入れ替えまして、誠心誠意見返しに尽くすつもりでありますぞ。そんなにかしこまらなくてもいいのよ。私を見つけてくれてありがとう、ユナカ。
嬉しいな。君の優しい気持ちが伝わったよ。ありがとう。丁寧にしてね。すっきりしたわ。ありがとう。君は気が利くんだな。気持ちいいものだ。またぜひお願いするよ。綺麗にしてもらえると嬉しいよ。ピカピカだね。嬉しいな。ピカピカになりたいな。また汚れたらお願いするね。丁寧にお願いね。大切にしてくれてありがとう。あなたになら安心して任せられるわ。素敵な時間をありがとう。おお。じゃあ。どれにするんだ？そこに投げてみるか？
今だ。素晴らしい成果だ。私も驚いたぞ。続けるか？どれにするんだ？そこに投げてみるか？今だ。素晴らしい成果だ。私も驚いたぞ。続けるか？どれにするんだ？そこに投げてみるか？今だ。良い成果だ。やるな。また来るといい。ここが伝説の神竜様の眠る祭壇か。高ぶってきたぞ。すごく緊張する。ただでさえソラネルは聖地中の聖地で、ここはその中のさらに聖地だ。粗相もないように。うわあ、足が滑った。すみません、神竜様。緊張して転びましたが、物は壊れてません。おはようございます。